曲、どこか懐かしい響き、ヤオラステージに登場したこの人を出ました。今や私所さんの人気に勝るとも劣らない元祖無責任男、植木のお父さんじゃありませんか。ちょいと一杯のつもりで飲んで、いつの間にやらはしご酒、気が付きゃホームのベンチでゴロレ、これじゃ体に言い訳ないよ、わかっちゃいるけど止められぬ、あほれスイスイスイ。いいノリしてるというか、どういう人間なんでしょう。平成3年はまさにこの人に始まり、この人に暮れていきそうな気配、それほど植木のお父さんのパワーは前回を取り越して今や爆発。それいつもはロックバンドのコンサートで盛り上がるライブハウス新宿パワーステーション、入り口の前には会場を待つお客さんがいっぱい、そのほとんどは若い女の子たちと会ってアイドルのコンサートかと思えば、実はこれ今年初めて行った植木さんのソロコンサート初日の模様。なんか喋っておりますね。こりゃまた意外ですね。かっこいいなと思って。かっこいいところ足が、ああいう人が自分のおじいさんだったら、おじいさんだったらいいなみたいなノリかな。かっこいい。困りましたね。そういう風に映ってるんですね。とかなんとか言ってるうちに、かっこいいにそのおじいちゃんが到着ですね。お、手伝いに来て、はい、え、何何なのこれ。あ、おやま、女の子からプレゼント、しかも革ジャン。人気沸騰のきっかけは昨年出した CD「スーダラ伝説」が合計10万枚を売り上げるという大ヒットからですね。昨年の暮れには NHK の「紅白歌合戦」に出場して、なんと番組中最高視聴率 43% を記録してしまったという。私も見てました。いいな。はい、というわけで、元祖無責任男の植木さん、芸能生活30年目にして初めてのソロコンサートを開くことになってしまったのであります。一撃でね、出てったらね、もろに谷芸に引っかかって、ジャック外れてる、ジャック外れてるって言われてる。ここがね、ジャッジャラッジャッジャラッジャッとやりながらね、どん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 後ろ向いてるよ。それ見たらね、ちゃんとハマってんの。本番前だというのにこのリラックスぶり、もしかしたら何も考えてません。絶対考えてません。幸せな歌声なんでしょう。30年前と寸分違わぬ音程ですね。これはね、当年とって64歳、全く見えません。いや、今日はね、行儀よく行こうと思ったの。だけどこの雰囲気はちょっと異常だね。まあ正直言ってね、今日このコンサートを開くまでに64年も経ちました。笑い事じゃないよ。植木さんのパワーが乗り移ったかのように、往年の名作映画も時代を超えてあっちこっちでリバイバル上映が相次ぎ、植木人気のフィーバーぶりを物語っておりました。もうちょっとこの美容院行ってこう。植木さんの代表作「無責任男」シリーズはですね、日本映画史上燦然と輝く名作中の名作。この映画のおかげで今の私があると言ってもいいほど夢中になってみたもんですね。今も立ち見が出るほどの人気。そういうこと言うのは10年早すぎる。昔の映画だけど今見るとやっぱこう、楽しい、面白みがある。日本に生まれてよかったなって感じ。違うか。やっぱり原点かなって感じで。原点。笑いの原点って感じで面白いです、すごい。原点、日本のギャング番組の原点、シャボン玉ホリデー、クレイジーキャッツの面々ともにですね、ナンセンスな笑いを振りまいてくれました。いい、懐かしいですね。
father. Sunny side of the street. あ、いいね。ところで吹けるのかい？全然吹けない。東さだの山に失礼いたしました。いや、ついつい私も一視聴者になってしまいそうになる往年のギャグの数々、それがこの日復活するというので駆けつけたところ、クレイジーの面々も久しぶりに集合。やっぱりガラスだからあちこちこう粉がしたり、このメンバーによって養われたギャグのエッセンスは日本の笑いの元祖であり、今も若い世代に受け継がれているというと誰かが言っておりましたが、私もそう思いますです。はい、はい、すみません、ありがとうございます。はい、じゃあ、あ、そうです、はい、斉藤君、一応一応ください。年寄りと若い者って話が合わないですけどね、スーダラ節に関しては話が合うということで、老若男女問わず共通の話題ができたということですかね。それとやっと30年経って一般大衆が植木仁に追いついたと、こういうことでしょうか。いや、これはもうお約束の名場面ですね。ここのとこまたまたぶわっと元気になったんでびっくりしております。またあの調子でどんどんと元気でやってください。古い友人としていつも陰ながら応援してます。もう30年前と全然変わってません。面白いですね。もっと頑張ってください。いや、もう本当に年取らずに頑張って元気に明るくやっております。まあ、植木はもう一回でいいでしょうね。相変わらず元気に歌って、ええ、でも俺も負けないよ、リーダーだから。まあ、私は植木さんが大好きです。今のブームに乗ったわけではなくて、小さい頃から無責任シリーズの映画を見て、あの、みんな歌を聴いて育ちました。会社員をやってます時に、あの、新人芸で隠し芸をやれと言われた時にスーダラ節を歌いました。パーティーで一度植木さんがいらっしゃる姿をお見かけしたんですけれども、胸がドキドキして、もう心臓がこんなに出そうで、私は近づくことさえもできませんでした。今度もし廊下でお会いするようなことがあれば、なんかおはようございますぐらいは言いたいなと思ってるんですけれども、でもこうやって植木さんに見ていただけるというだけで感激しております。あの、私が東千鶴です。もしよろしかったら覚えておいていただければと思います。植木仁さんと初めてお会いしたのは今から、5年、まあ、5年じゃない、もっと前、36の時だから6年前かな。刑事物語で、所長役で共演させてもらいました。植木さんにお釜の格好をさせるっていうのがありまして、それでまあ夜間ロケ張っておりまして、その中で宿屋に帰っていく時に、土佐の酔っ払いが、土佐の大嫌いな酔っ払いが大きい声でその和服姿の、植木さんに向かって「お前何をしゆうが植木、お前一体何をしてんだ植木したし」っていう、すごいそういう、こう乱暴な声かけたんですね。まあ、いったなと思ったのは、植木さんがその土佐の大嫌いな酔っ払いに向かって昔通りのギャグで「こらまた失礼!」っつったんですね。その時に、この人はなんて素晴らしい人だろう、なんてこう奥行きのある、こう
いわゆるこう心の中に脂身があるって言いますかね、霜降りのこう美しい脂身が走ってるっていうか、柔らかいんですね、感性とか心が。植木仁さんの大ブームが今起きてるんですけども、もうあえてそのブームに火をつけたいぐらいの大ファンです。いつもいつ見てもパワフルな植木さん、笑うとちょっと目がなくなって大きな口だけになってしまうキュートな植木さん、これからも、スイスイスイダラだったとか、あとお呼びでないとかいうギャグをかまして、これからも頑張ってください。あと今度ぜひお会いした時にはその、パワーの源なんかをぜひ聞かせてください。若い子にこんなこと言われちゃった親父見て喜んでるでしょうね、これね。さて今日はですね、親しい仲間たちとゴルフ。正月以来ゴルフやるのにまあ懐かしい仲間の黒沢敏夫さん、よろしくお願いします。ハングマンでずっと長いこと一緒だったんですけども、ポール・マーキさん、去年群馬だとか蔵王とかあちこちロケに行きまして、はい、風の国っていう映画で一緒だったんですけども、はい、この映画どうってことないんですよ。印象に残ったのは僕とポール・マーキさんだけ。田川陽介さん、これはもう3年も続けて一緒に仕事しちゃったんで本当にまた見たかこの顔をっていう。何を勝手なこと言ってんでしょうね。しかし若さの秘密はですね、この柔軟な体にきっとあるんですよ。うまい、よっしゃー、晴れてるね。本位置だ、本位置。ポールさんやると思ってましたけども。やるね。いやいやいや。お笑いです。しかしね、芸能界の各世代代表が集まったようなこのメンバー、年に関係なく友達になってしまうのはやはり植木さんの人徳なんでしょうかね。ナイスアウト、ナイスアウト。うん、ナイス、ね、落ちないわ。なにこれ。来い、うい、やっぱりダボだ。イエーイ、ナイスアウト。イエーイ、ナイスアウト。イエーイ、よいしょ。普段なかなか会えない人にね、はい、会えたっていうのが嬉しいね。本当嬉しいです。で今朝あの霧が深くてさ、出かけに猫がね、顔洗ってんですよ。やばいな、これは多分雨かなと思った。それ顔洗いながらね、これ回したんですよ。それでね、あ、これ霧かな。いや忙しい中この笑いがストレスも吹っ飛ばすのいい一日でございました。三重県伊勢市の北に位置する小畑町、ここは植木さんの幼い頃の思い出が残るふるさと。植木さんが暮らしたのはお母さんの実家だった西光寺というお寺でした。昭和2年名古屋に生まれた植木さんはそれから間もなくして一家を挙げこの町に移り住んできました。父鉄城さんは周囲の人々に戦争中も反対を解き民主主義を広める活動に身を投じ、奥さんの実家を頼って住職の道を歩み始めたのでした。弱い立場の人々のために働いた父鉄城さん、このお父さんの存在は今の植木さんにどんな影響を与えているのでしょうか。ここは小石川の、まあ今は文京区って言いますけども、白山神社の境内で、僕にとってはまあ非常に懐かしい場所なんですけども、僕は少年時代を伊勢で過ごしたんですけども、まあ親父が戦争反対っていうようなことを真っ向から唱えたということもありまして、
まあ刑務所へ入れられるというようなことがありまして、でこういう親父だから坊主やらないで音楽の道へ入りたいって言った時に、まあ普通だったらダメだってはっきり言うんでしょうけども、一発パツーンと腫れ倒されて、それで OK が出たんですね。でやってるうちにそのスーダラ節を歌うことになって、あの親父ちょっと変わってるからどういうリアクションがあるか、まあ僕もからかい半分で親父にこういう歌をレコーディングしろっていう企画が持ち上がったんだけども、これはどうかなって言ったんですね。そしたらどれっつってこう歌詞を見て、ってひとうなりしましてね、これはすごい、この分かっちゃいるけどやめられないっていうのは、これは親鸞聖人の生き様に通じるもんだと。この地球上に人類が生存する限り永遠不滅の真理だと。素晴らしい、やってこい、こう言うんですよ。僕はあんまり乗らなかったんだけど、あそうかな、そんなに意義のあることなのかなと思って、まあいやいややってきたんですけども、もうあの親父も亡くなって13年経ちましたけども、今の僕の生き様を見て、果たしておいこんないい加減なこといつまでやってるんだってまた言うかもしれないし、お前の人生もなかなか面白いなと言うかもしれないし、なんて言うかなと時々ふっと親父を思い起こしては考えますけども、寺育ちの僕が音楽と出くわしたっていうのも、これは東洋大学へ入ってからのことで、音楽同好会っていうのがありまして、まあいろんな科の人が一緒になって楽しんだんですけども、12歳で文京区のお寺に預けられた植木さんは、その後近くの東洋大学へと進学、母校の面影と青春時代の思い出に出会うため、久しぶりに東洋大学の門をくぐりました。あらあら、今日はよろしく。どうも。土屋さんは学生時代植木さんに部屋へ居候されたというエピソードの持ち主。若かりし頃の親友と共に訪れたキャンパスは当時とすっかり変わっていたようです。ジャズと出会い、ミュージシャンとしての第一歩を踏み出したのはこの学生時代。思い出話はどうしても音楽と切っても切れないようです。当時の話を食い入るように聞いているのは、学生時代植木さんが所属していた軽音楽部の皆さん。うちの行為で行くやつだから、お宅の学校下手ですねとも向こうもただで来てるんだから言えないでしょ。ところが駐留軍の仕事になると、お前ら下手だから帰れって言われちゃうよね。だからやっぱりプロが何人か入らないと具合悪いんで、気がついたら僕以外は全部プロだったね。ジャズをやれっていうわけね、譜面がないわけ。で皆さん方あのサックス持ってらっしゃるけども、副楽器をできる人が一人もいなかった。ドラムとベースとアコージョンとギターこれだけだから、だから歌でも歌わないと間が持たないわけ。それでボーカルもやられるよ。そうそう、まあ、偉大な先輩の訪問に後輩の部員たちはちょっと緊張気味でも、いい先輩を持って羨ましいですね。私も学生時代こういう先輩がいたらですね、まあ今と全然変わらないと思いますが、同じ大学でこういう部活をやってるっていう人に今日会えたっていうのがね、とてもなんか嬉しいですね。だからぜひチャンスがあったらあなた方の演奏を聞かせてください。春夏秋冬つらつらと夢の中、春夏
さて植木さんは今年も紅白を目指す。その望みを担うのが植木さんの息子さん夫婦によって作詞作曲されたこの歌。今日はそのレコーディングと相なりました。喉の調子も絶好調。息子さんの作った歌だけにノリもすごくいいみたい。微妙な歌い回しも親子だから通過で済んでしまう。長男のひろしさんは紅白を狙う良きパートナーなんでしょうね。昨日見るように旅人、旅人は旅人の方がいいな。やっぱりすごいですね。すごい迫力ですよ。いや、やっぱりもう相変わらずのボルテージで行ってほしいですね。やっぱり、もう単純に楽しめるっていうのがなかなかないから、そういう意味じゃこう、貴重な存在だなとそう思いますけど。さて画面は一転して絶えなる調べに乗せて踊るバレリーナの皆さん。世界の一流バレリーナによる国際的な公演が開催されるとあって最後の調整中。実は海外で活躍する日本のバレリーナとして植木さんのお嬢さんが招かれておりました。植木優子さん、ドイツのカールスルーエバレエ団に所属する世界でも認められたバレリーナの一人。一方植木さんも全国縦断初のソロコンサートの最後を締めくくる NHK ホールでのライブが迫っていました。最後はビシッと決めるぞというわけでリハーサルに余念がありません。お嬢さんが久しぶりに帰国したというのに植木さんもお嬢さんも超多忙。すれ違いでまだ一度も会っていないのは残念。似た者親子というんでしょうかね。